こんにちは、速稼塾の久保です。今回の億万長者シリーズはですね、今まで、まあ、何千話かこなしてきたこの億万長者シリーズをちょっと振り返ってみようかと思います。まあ、この億万長者シリーズっていうのは、その吉谷拓郎さんとですね、イリュージョンっていうシリーズから、まあ、続いて数年がかりでやっているこの動画のやり取りなんですよね。で、まあ、時にはね、年に1回ぐらいは、まあ、リアルで本当に合宿したりとかするわけなんですけども、これはですね、億万長者合宿に参加している人を稼がせるためのプログラムなんですけども、残念ながらですね、私と吉谷さん以上に稼いでる億万長者合宿の参加者はいないのかなという気がします。で、そうなるとですね、この億万長者合宿のリレーってのは、じゃあ稼げねえんだったら何なんだよっていうふうにね、言われるかもしれませんけども、この億万長者合宿の、まあ、一つのね、目的の一つっていうのは、この恐ろしい数のやり取りをすることによって利益を出していきましょう、目立っていきましょう、そして自分の主張をたくさんの人に伝えていきましょうっていうことなんですよね。要するにアクセスを取るためにやってる部分もあるわけですよ。で、そうなるとですね、私は吉谷さん以上に稼ごうと思っている方、私は吉谷さん以上に稼げないとおかしいと思うね方、それはですね、行動量を私は吉谷さん以上にしないと、それは基本的には無理なんですよ。で、少なくとも私は吉谷さん以下の行動力の人が、私は吉谷さん以上に稼ぐことって多分ないっていうのが、この億万長者合宿リメンバーのね、テーマなんですよね。で、まさにそうなっているということなんですよ。で、私もね、何度か提案しましたけども、億万長者合宿のこのやり取りに誰かね、参加してきて、そこから分かれて、その億万長者合宿リメンバーの合宿生さん、生徒さんとマントゥーバーのね、動画やれればいいんですよね。何人かはやったんですけど、まあ続かないんですよ、本当にね。1ヶ月続けば、まあ、優秀な方で、1年は最低続けないと、やっぱり1億円を稼ぎに行くわけですからね。1億円を稼ぎに行くのに1ヶ月で挫折しちゃもう話にならないわけですよ。まあ1億円じゃないにしても1000万でもいいですね。1000万1年で稼げたらすごいじゃないですか。じゃあそのための行動が、まあ、ちょっと足りないかなと思うんですよね。で、本当にお笑い草みたいになっちゃうんですけども、結局合宿生さんをサポートするためのやり取りをしているこの動画で、私は吉谷さんがに一番稼げちゃったみたいなことになっちゃうわけなんですよ。だから結局その稼げるっていうのは誰かから入金されてるわけなんですよ。その誰かから入金されてるお金っていうのを、このやり取りの中で、ね、学んでいる合宿生さんに行くようにしたいわけなんですよ、私は吉谷さんも。でもリレーが続かないんで、その他の方はね、合宿生さんがちょっとね、惜しいことしてるわけですよ。私は吉谷さんのその間には今まで何十万何百万ってお金が投じられてきたわけなんですよね。実はそれはこの億万長者合宿に参加した方が手にするはずだったお金なんですよ。でもお金が放り込まれた時にはもうその方いないんで、受け取りようがなくなっちゃってるんですよね。だからマーケットにどのぐらいキャッシュが入ってきてるのかってことを本当にね、お見せしたいぐらいなんですよね。まあだからね、このやり取りの中で速稼塾が売れてしまったっていう話をしなくてはならない、ドリアカがまた売れてしまったって話をしなければならない。でもこれは本来ですね、継続をしていれば合宿生さんが手にできた可能性が非常に高いものだったんですよ。で、私も吉谷さんもね、合宿生さんをティーアップする気はまんまですからね。で、昨年の湯河原での合宿では、私は自分のね、私のチャンネルで合宿生さん一人一人を紹介したわけなんですよ。どうですかね、 YouTube で自分のアクセスを取ろうとしたとき、自分の商品を売ろうとしたときに、チャンネル登録が1万人ある、そういったところに紹介してもらえるってチャンスだと思うんですよ。でもご自身のチャンネル登録者数でやろうとしたら、数人とか数十人っていう不利なマーケットになるわけですよね。だから日々チャンネル登録増やしたいとか、アクセスの高いところで出ていきたいと思ってるわけなんですけども、そういうね、まあ私のことで僭越なんですけども、まあ、少しでも協力できるかなと思ったその対談の中ではなかなか効果が発揮できなかったということなんですよね。ただやっぱりそれから時間が過ぎてですね、今回も、まあ、ガチンコマッチョクラブっていうシリーズには、いや本当にね、そのコミュニティスタートできるわけなんですよ。だから本当にもったいないなと。このガチンコマッチョクラブのミスター M さんは、あと4ヶ月ぐらいですね、4ヶ月ぐらいこのリレーをやって、今回の新しいスタートラインに立ったわけですよね。だから億万長者合宿シリーズ、これね、億万長者合宿に湯河原に参加した方とか、その前から参加している方、3ヶ月4ヶ月ぐらいはやらないとちょっとまとまった形は出ないんですよね。1ヶ月持たないぐらいじゃ本当に稼ぎたいのかなとか思ってしまうんですよね。
もうぜひね、今からでもいいんで戻ってきてもらいたいと思います。ちょっとこれからもう一回やってみようと思うんだったら、もう全然私は歓迎ですからね。億万長者合宿の参加された皆さん、いやもうそうでなくてもいいです。このね、動画を見てる方、このリレーをしたいって方は、私はね全然大歓迎ですから、やらせていただきますよ、うん、その代わりですね、返信したくなるような内容をしてくださいね。単なる動画を送ってきただけでは、ちょっとそれはきついですね。やっぱりコンテンツっていうものがないといけないんですよ。コンテンツに対して反応しやすいような動画ではないといけないんですよね。例えばただね、空の風景が撮られていただけとか、うん、なんか意味のないことをベターっと喋ってるだけとか、うん、それではね、あんまり協力する気にはならないかなと思いますんで、やっぱりね、しっかりとしたコンテンツを作る必要があると思います。まあ、飛び込みでいらっしゃる方はね。で、合宿に参加した方についてはディテールまでちゃんとねお伝えすることができますので、それは丁寧にやらせていただきますけど、飛び込みの方はね、もうそこそこのものを作ってもらいたいと思います。まあコンテンツっていうのは中身って意味ですから、やっぱり中身のあるようなコンテンツね、まあそうしたらね、何がしかのアクションっていうのが起きると思うんですよ。まあ今日ねお伝えするのはそのぐらいかなと思いますよね、うん、で、チャンネル登録7万人超え、うん、それはすごいじゃないですか。すごいんですけどもね、なんでしょうね、これは。その方はすごいですね。いや、私ね、なんかね、こういうふうに思うんですよ。私の塾生さんの中にも、ちょっとね、目覚ましい結果を出す人はいるんですけども、まあ、その人は速稼塾に入ったからっていうよりも、そういう素質があったんでしょうね、きっと。私のおかげではなくて。と、私は思ってるんで、自分が育てましたみたいなことはね、なかなか言いにくいんですけども、あともう一個ね、自分の塾生さんとであろうとも、やっぱりライバルっていう面もあるんですよ。同じマーケットで勝負するわけですから、まあ、ですので応援はしながらも負けないようにしていきたいなっていう意味も込めて、やっぱりね、この動画のやり取りリレーっていうのはね、すごく私も気合が入ります。今日もね、ガチンコマッチョクラブのミスタイムさんから動画届いてますんでね、さすがだなと思ってるところですね。本当にいいですね、こういうふうに、まあ、成長が見れるって言ったら本当偉そうなんですけども、何もないところからその人がコミュニティ作ったり稼ぎを作ったりとかね、まあ何ていうんですかね、収入的に独立していく姿をこの7年8年ずっと見れてこれたっていうのは本当に感動です。だから余計思うんですよ、離脱がもったいない、本当にね、やめてしまうのがもったいない。誰も止めてないのに行動する人本人がやめてしまうわけですよ。だからね、もったいないなと思うところですよね。いなくならないでください。それでは。